横断歩道のない場所を渡ってる人がいますね。危ないです。午後5時ごろの札幌市内、帰宅ラッシュを迎え交通量が多くなっています。そんな中、横断歩道ではない場所を渡る歩行者の姿がちらほら。警察によりますと、日没が早まる10月から12月は夏と比べて夕暮れ時の事故が倍増するといいます。薄暗い時間帯に交通量が増えることが原因です。あー、黒い服着た方渡ってますね。辺り薄暗いので見えにくいですね。寒くなってくると特に黒っぽい服が多くなってくるんで見えづらいですね。事故を防ぐためにどうすればよいのか。効果的なのが反射材の活用です。反射材がない場合、歩行者がほとんど見えませんが、反射材があると暗い道でも人がいることが分かります。また色の違うカラーコーンを並べると暗闇では白など明るい色の方が目立ちます。できるだけ明るめの服装をしていただくというのが一つと、もう一つはですね、ぜひ反射材、反射板、そういったものを活用してですね、運転手側にも気をつけるべき落とし穴があります。人が間のに入ると全く見えなくなります。対向車の前を歩行者が通るとヘッドライトの明るさで姿が全く見えなくなってしまいました。蒸発と呼ばれる現象で、暗くなってから車を運転する際には特に注意が必要です。白帽時間帯に関しては非常に、見えづらくなっている時間帯ですので、特に横断歩行者等にはですね、注意して運転していただければというふうに思います。日没の時間が早まるこれからの季節、不幸な事故を防ぐためには歩行者と車それぞれが危険を回避するための意識を高めることが重要です。